アウトドア。業務連絡です。キャビンアテンダントでフライドバー。座席の上の物入れまたは前の座席の下にお入れください。携帯電話などの電子機器は避難モードなど電波を発しない設定にするか電源をお切りください。